皆さんこんにちは。オフィスまゆみの大西まゆみです。今日はですね、大人気コーナーの脳の筋トレのコーナーとなっております。最後まで最後には斉藤ひとりさんの生声も聞けますので、どうか最後まで見てくださいね。そしてですね、オフィスまゆみではですね、今のホットな情報を毎日動画で配信しておりますので、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。はい、改めましてオフィスまゆみの大西まゆみです。こんにちは。今日はですね、大人気コーナーの脳の筋トレのコーナーとなっております。このコーナーはですね、皆様から寄せられた質問に対してみんなで一緒に考えていくというコーナーなんですね。で、これを何度もやっていると考える力がつきますし、実際に問題が起きたとしてもですね、悩む時間が短くなって問題解決が早くなり、幸せな時間が増えるということなんですね。なので何度もね、動画を見直してチャレンジしてみてください。そうするとね、やっぱり自分ってこういう考え方が好きだったんだなとか、こういうことをついつい考えてしまうなっていうことが、自分のことが分かってくると思うんですね。なので、悩む時間、自分という人間が分かって、自分軸がしっかりしてくると思うんです。なのでぜひぜひね、何度もチャレンジしてやってみてください。ということで、では早速今日の問題に行きたいと思います。今日の問題はですね、私は子どもの頃から人に近づかられたり、スキンシップをすることに怖さと拒否感があります。誰にも近寄られたくないという時間もあります。以前は苦手でもいいと思っていたのですが、最近次第に人に関わる楽しさを知り、せめて握手とハグぐらいは怖さで震えないようにしたいと思うようになってきました。怖さの波動を出さないようにしたいのですが、日々何をして何を心がけたらいいでしょうかという問題です。では皆さん一緒に考えてみましょう。ではシンキングタイムに行きたいと思います。はい、シンキングタイム。皆さんどんな答えを出されたでしょうか。では大西真由美の答えに行ってみたいと思います。私はですね、日々どんなことをしたらいいでしょうかという問題だったので、怖さとか不安とか恐怖とかっていう感情はやっぱり人間を命から守るために大切な感情だと思うので、それは大事、なんていうか大切にしながら、楽しいことを考えて想像してみるっていうことをやってみてはどうでしょうか。例えばハグとか握手とかしたいなと思う人って、やっぱり自分の憧れの人だったりとか好きな人だったりとかするんですよね。だから例えば俳優さんとかね、女優さんとかで、この人とハグしたい、この人と握手してみたいということを想像する。そしたらすっごい楽しくなってくるので、もしかしたらハグとか何て言うんですかね、握手とかっていう不安が、人に対するね、そういう不安が消えていくのかなと思います。なんかね、そういう楽しい人とね、何て言うのかな、好きな人とハグをしたりとか握手をする想像ってすごいワクワクドキドキするじゃないですか。だから不安よりも勝つんじゃないかなと思います。だから日々その楽しい想像をたくさんするというのが大西真由美の答えです。では皆さん、お待ちかねの斉藤ひとりさんの答えに行きたいと思います。私は子どもの頃から人に近づかれたりスキンシップをすることに怖さと拒絶感があります。誰にも近寄られたくない時間もあります。以前は苦手でもいいと思っていたのですが、最近次第に人に関わる楽しさを知り、せめて拍手と吐くぐらいは怖さで震えないようになりたいと思うように
になってきました。怖さの波動を出さないようにしたいのですが、日々何をして何を心がけたらいいでしょうか。あのね、はい、例えばの話なんだけどね、前世ね、はい、嫌な思いしてることがあるのね、何代前か知らないけど、その時に嫌な人に触れられたとか嫌な思いをしてるんだよ。だからそれぐらい年頃になると出てきちゃうんだよ、その問題が。それを変えればいいの。例えばの話なんだけどね、俺があの千葉へ行くとね、御宿ってところから歩くとね、暗くなって涙が出ちゃう場所があったのね。できっと寂しい思いしてその道を全然歩いたことがあるんだと思うんだよね。そうなんですね。でそこのところを同じ道を歩くんだけど、ティーバックの綺麗な子を10人ずつ連れて20人連れて歩いてることにしたら、それからそこ通っても寂しくなくなっちゃったの。思い出はね、自分の好きに変えればいいの。だからきっと嫌な思いしてんだよ。だからそれを素敵な男性が現れてに変えちゃえばいいの。本当ですね。もうハグでも気持ち悪いですね。だから素敵な男性10人でも20人でも出せばいいの。わかるかい。わかります。はい、イメージを変えちゃえばいいですね。ファンタジー。要するに記憶なんてのはね、思い出だからどうでも変えられるの。都合よく変えちゃえばいいの。はい、はい、以上です。はい、ということで都合よく変えてみてください、楽しいものに。以上です。はい、ということでひとりさんの答えはですね、あの自分の思い出とかを都合のいいように変えてしまえばいいんだよっていうことでした。そうですよね、楽しいことにね、あのいい自分にとっていい都合のいい本当ですね、楽しいことに変えていったらいいんですね。はい、ということで、いい答えお聞きしました。次もあの毎週火曜日、あの脳の筋トレのコーナーとなっておりますので、ぜひぜひ皆さんお楽しみにお待ちください。では明日の動画楽しみにしておいてくださいね。はーい、皆さん今日も動画最後まで見ていただきありがとうございます。ここからはまなちゃんからの特別情報です。ただいまお家でセルフボディケアができちゃう温感ホットジェル、その名も伏子コリ流です。塗った方からすごいすごいのお言葉をいただき、ただいま前金予約殺到中です。大人気のためお一人様6本までとさせていただいております。皆様からたくさんのご予約をいただいております。前金予約は概要欄のマルカンのお店またはオフィスまゆみまでお電話ください。私たちオフィスまゆみは皆様の健康と美容をサポートしてます。